Hi, how are you? It's Mei-sama. Welcome back to my channel. さあ、今日はですね、絵本だからこそ自然と吸収できる。絵本だからこそ難しいと感じることなく、自然な感じで、単語が、体に入ってくるっていうお話をしていこうと思います。例えば、こういう絵本ですね。たくさん絵本持ってるんですけれども、読むために作られた絵本ですね。読む練習のために作られた絵本なんですけれども、オックスフォードから出ている絵本ですね。はい。で、フォニックス読みができるものです。例えばだしなのであれなんですけど、例えばこういう、絵本があります。で、ここにワンちゃんがいて、お医者さんみたいなドクターの方がいるんですけど、獣医さんなんですね。で、vet っていうのは、獣医さんのことを表す単語になります。で、例えば、私たち大人が改めて獣医っていうものの単語を覚えようとすると、vet みたいな感じで、vet みたいな感じで、繰り返し覚えていく必要があると思うんですよね。難しいですよね。覚えていくのって結構根気がいる作業かなと思うんですけれども、幼児期から、絵本に親しんで、もう当たり前のようにこう読み進めていく力がもしあるのであれば、ここに出てくる、まあ何でもいいですけど、ここに出てくるような、単語っていうものが、単語としても吸収することができますし、感覚的なものですね。英語ってすごく感覚的なものなの、感覚的な言葉なのかなと思っていて、よくどうしても私たちって明確な答えが欲しくなるので、日本語の例えばお医者さんっていう医者というものに対してドクター、イコールで結びつけたくなると思うんですよね。従来の英語の学習法であれば割とそういうことが起きてくるんじゃないかなと思います。ただ、それだけでは、それももちろん重要なことなんですけれども、それだけでは英語を話したり、英語の感覚になったり、英語の感覚でこう読み解くっていうのが割と難しいんじゃないかなと思っています。ですので、英語の感覚ちょっともやっとしたまま、こういう感じかなで、吸収していく、単語を貯めていく、文章を貯めていく、そのシチュエーション、状況を絵本の中で見ながら、こういう時に使うのかなっていう経験を絵本の中でしていく。もちろんこれ実際できたらいいんですけど、実際していくのってやっぱりお金がかかったり、時間がかかったり、アクションもいるし、すごく大変ですよね。なので、絵本の中でそういうことを、実行、行動していきましょうっていうお話なんですね。なので、絵本って本当におすすめなんですよね。はい。ちょっとなんかいろんな話が今回混じってるような、話し方になってしまったんですけれども、とにかく絵本っていうのはすごく、子供たちにとって財産になりますし、本当にたくさんの、宝が詰められてる、一つのツールなのかなと思います。こういう、英語だけに限らずですけれども、本って本当にすごい学ぶことができますよね。なので、日本語の本も、大切に、そして、楽しく、そして大好きになったら嬉しいですし、英語の方も同じように、もうナチュラルな感じで英語の方も読めるよっていう感覚が同じように身につけていけると、もうすごい最高かなと思っています。
Alright, thank you for watching this video. チャンネル登録も、少しずつですね、興味を持っていただいて増えていってます。ぜひですね、どんどん毎日ですね、動画を、上げていきますので、疑問のある方とか、これはどうなの？こういうことで困ってるっていう方、もしいらっしゃいましたら、コメント欄に、メッセージを入れていただいて、それにお答えできるような、なんですかね、番組を作っていこうと思います。ぜひよろしくお願いします。Thank you for watching. Bye!